Bプロチャンネル。皆さんこんにちは。B プロジェクト北コレのコレクニリュウジです。スライブの藍染健人です。キラーキングのシンガリミロクです。 B プロチャンネル5回目の配信です。みんな見逃さずに見てくれてる？もちろん1分1秒見逃さずに見てくれてるよね。俺も可愛い小鹿ちゃんたちのこと一瞬たりとも。はい、ストップ。前回ちょっと話しすぎて尺がオーバーしたってスタッフさんに言われたばっかりでしょ。小鹿ちゃんたちへのスキンシップは必須だろ。貴重な尺を無駄にしないように進行します。どうのいい子。というわけで今回のコーナーはこちら。強引に言ったな。 B プロチャンネル、ぶっちゃけ人生相談。どんなコーナー？リスナーの皆さんから寄せられた人生相談に俺たちが答えていくコーナーです。何気ない相談や秘めた悩み事まで何でも OK だよ。これもたくさんメッセージが届いてるみたい。ありがとうございます。嬉しいな。一人でも多くの悩める小鹿ちゃんたちを救ってあげたいね。今日はその中から一通ご紹介するよ。え？一通？つまり悩める小鹿ちゃん一人だけってこと？なんてことだ。俺はこんなに手を差し伸べたいのに。時間が決まってるから仕方ないでしょ。ケントさん、尺の関係です。いや分かってるよ、マジレスやめて。じゃあ早速読んでいこう。殿よろしく。はい、アイリンさんからのメールです。ありがとう。 B プロの皆さんこんにちは。私の悩みは自分のおしゃれのセンスに自信が持てないことです。もともと引っ込み思案で周りから注目されるのも苦手なので、いつも同じようなメイクや服装ばかりしてしまいます。どうしたら自信が持てるようになるでしょうか。アドバイスをもらえたら嬉しいです。だそうです。なるほどね。美容のことなら俺たちの得意分野じゃない？そうだね。ちなみに殿はどう思う？俺ですか？うん、殿のアドバイスも聞きたいな。うん、そうですね。周りに注目されるのが苦手ということは、見た目にコンプレックスがあるということなので、そのコンプレックスを解消するには見た目を鍛えること、つまりまずは体作りから始めたらいいんじゃないでしょうか。ん？筋肉がつけばおのずと自信がつき、考え方も前向きになります。そうすれば苦手意識も克服されるんじゃないかと。具体的にはまず筋肉を作るために欠かせない食事管理を生活の8割、そして運動を2割程度から始めて。うん、ちょっと待って、間違ってはないけど求められている答えはそういうことじゃないかな。アイリンさんが聞きたいのは筋肉作りの話じゃなくって。ああそうか、今の体型を具体的に聞かないとどの筋トレ法をおすすめすればいいかわからないですね。そういうことでもない。 B プロチャンネル。まあ魅力が言ってることも正しいんだけどね。筋肉をつけるというよりかは、自分に自信が持てる理想の姿に少しだけ近づくことをまずは目標にしてみたらいいんじゃないかな。完璧にする必要は全くなくて、ポイントは少しだけ。例えばメイクを少しだけ練習、ヘアアレンジを少しだけ練習、ダイエットを少しだけ、何でもいい。その少しが大きな変化になったりするんだ。うん、そうだね。大切なのは他人じゃなくて自分が自分を好きになれるってこと。何かを少しずつ変えていくだけできっと自信も一緒についてくると思うな。ミロク？どうしたの？いえ、お二人ってやっぱりすごいんですね。え？今更？伊達にこの業界長くないからね。俺も勉強になりました。アイリンさんにも届いてたらいいんだけど。こんな感じで答えていくので、悩める小鹿ちゃんたちはメッセージを送ってね。以上、ぶっちゃけ人生相談のコーナーでした。 B プロチャンネル。もうエンディングの時間だって、ちょっと早すぎない？一瞬で終わっちゃいますね。もうちょっと尺ないと全然フリートークできないよ。ミロク、なんとかしてよ。偉い人に頼んでみます。嘘嘘。でも
もっと長い時間この番組できるように、番組の内容だったり、B プロとしての活動も頑張っていかないとだな。そうだね。もっと頑張ります。話し足りない分はこの後のおまけトークで話そう。そうだな。おまけトークはラブ&アートオフィシャルファンクラブ会員限定で視聴可能です。気になった方はぜひチェックしてみてください。それでは B プロチャンネル次回の放送もお楽しみに。バイビー。